米1号です。無洗米です。水を入れます。30分置きます。来た来た来た。なんか焼いてるっていうよりも蒸してる感じ。油もうがここにくっつくんじゃないの？普通に手でこうやって一気にこうマジで？半目ってて一緒にやるじゃん。そのベーコンの上でベーンとベーコンを入れて終われね。あこれやばいじゃん。揚げのあたりだね。あちゃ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 。これです。今日の朝食です。今のスペシャルもうないの？
体重熊室もつだったよ。いい木漏れ日があって。川の音聞くと釣りをしたくなるよね。新しいの来るやろ。